あ、まゆちゃんの話ね。まゆたの話ね。だからまゆちゃんが脂肪吸引をしたっていうんでツイートをしたんだよ。これこれこれ。ダウンタイム一番しんどかった施術でした。まあ、確かにね。脂肪吸引って結構だるいよね。内出血みたいになる。お腹痛いよね、絶対ね。ビフォー&アフターね。すごくない？こんなに、すごいよね、これね。これが、くびれできてるよね。ねえ。私も脂肪吸引やろうかな。もう普通に痩せられないんで、もう脂肪吸引しかなくない？たださ、脂肪吸引は死んでる人多いからな。ね。医療事故多いし、変なとこ選んじゃうとね。うん、ちょっとなんか怖いってイメージよ。うん、私も首で取り戻したいもんね、昔みたいね。ひょうたん型だから。今ドラえもん型とか言われるんだけど、昔はひょうたん型だったんで、こうちゃんと首であってさ、お尻プリって出てさ。で、お尻も私ちょっとちっちゃめだからキュッて上がってて。で、スタイルよく見えるね、足も細いしみたいに。な、お腹さえ引っ込めば結構ね、スタイルよく見えんだよ。ねえ。あ、最近お腹見せてないね、私ね。見る？最近、ちょっと、最近どうすかね。最近お腹、やばい。で、この下半身よりお腹の方が出てるもんね。ここの面積、ここより、こっちの方がでかいもんね。だからこれが、これまだ太いよね。これが半分ぐらいなくなればいいんだ、みんなね。半分ぐらい。こんぐらいだよね、普通の人はね。じゃない？こんぐらいなくなるんだよ。だから半分以上。ここのラインぐらいまではなくしたいよね。ここ全部ズバッと。ああ、だからね、負担がかかってるんだから今日腰痛いんだよね。なんでかっていうと昨日さ、自転車乗ったりね、結構歩いたりとかしてたのよ。今日腰痛いの。やっぱ体重を支えられなくなってんだよね、腰とか足がさ。うん、膝にはまだ来てないけど、全然ね。膝は大丈夫っすけど、腰に一番来るよね、私はね。体重の測定をしてください。なんで？なんで体重が気になるんですか？どうしてかな？みんなが無料ポイント投げてくれたらちょっと考えてもいいかな、体重測定。お茶を一個でもいいか投げてくれたら、体重を交換してもいいかな？そんなね、やすやすとね、人前で体重なんて見せないよね。ましてや、こんな1万人いる前でさ、体重を公開するってことは結構ね、恥じらいよね。いや、でも100キロいきそうな勢いでね。私は毎日ね、お風呂から上がったら測ってんだけど、入る前と出た後に。今日も測ってる。だから自分の体重分かってんだけど、ただもうなんか定着しちゃってんね、その数値に。もう痩せなくなってる。だから太って定着してそこで動かなくて、またちょっと太ってそこから動かなくて、だからどんどん増えてってんだよね。激増してるわけじゃなくて、ちょこっと増えて減らなくて、またちょこっと増えて減らなくてみたいなさ。そう、じわじわ来てる、じわじわ。まあ、昨日はね、ちょっとね、焼肉食べたり、
夜はマック食べちゃったりとかしたんだよね。な、結構体だるい今日は。昨日ね、焼肉の食べ放題をお昼に食べて、そう、夜はマック食べちゃったからね、お腹空いちゃって。うん。でもマックはサムライマックとポテト L と、ドリンク L と、あとチキンナゲットだけだから。いつもだったらそこにさらにプラスでハンバーガーもう一個とかさ、サブオプションをつけんだけど、最近はマック頼むときも一個だけにする。な、本当はナゲットをやめて、ポテトも S サイズとかにできればいいんだけどね。で、ドリンクも S に変えたりとかさ。で、そういう風にやっていこうかな、みたいな。もう食べないっていうのは無理だから、私ね。もうストレス溜まっちゃうかな。量を減らしていく作戦。昨日もなんで食べ放題行ったけど、結局そんなに食べなくて、なんか中途半端に食べて終わっちゃったんだよね。ビビンバ丼こんなちっちゃいやつと、あと、こんなペラペラのね、カルビーみたいなお肉を、8枚ぐらいかな。お皿で言うと8枚ぐらい。3枚。このペラペラの肉が3枚ぐらい入ってて、それが8枚ぐらい。だから24枚とかさ、30枚ぐらいのお肉を食べたんだよ。昼にね。うん。面食言っていいよ。私は言っていいの。みんなは言っちゃダメだけどね。なんてお店だっけな。初めて私行ったんだけど、配信許可取れたんだよ。あの、お店の人が本社に聞いてくれてね。わざわざ本社まで聞いて、本社の許可が取れたもん。食べ放題の店。うん。そのパターン珍しいっしょ？普通はほら店員さんとかがさ、OK ですって言って食べるじゃん。ただわざわざ本社にまで聞いてくれて、だからもう完全なる許可だよね、それね。そうでしょ？完全な許可。うん。そう、最初はダメかなと思ったら、あ、いいですよ、みたいな、すごいお店でね。なんだっけな、店の名前。配信って言ったよ。配信って分かってたよ、あっちも。若い店員さんだったから結構配信のこと分かってたんだ。一番、焼肉一番っていうとこだね。知ってる？みんな。一番。焼肉一番みたいな。なんか安楽亭みたいな雰囲気だったけど。あ、知らないんじゃ、まだ出来たてのとこなのかな？うん。なんでいちいち言うの？だって別に、だって本社の許可取れてるからよくない？なんで言うのってさ。別に美味しかったし、いい店だったから宣伝してんだよ。ねえ、よくしてくれたんだからね、みんな行ってみてっていうのは当たり前じゃない？うん。味も美味しかったし、値段も3000円ぐらいで食べ放題できんのかな？あの、国産牛かなんかをさ。まあ、ペラペラなんだけど、なんか黒毛とかの食べ放題とかもあるし、みたいな。また電話の嫌がらせするじゃん。関係ないじゃん。だって本社の許可取れてんだから。じゃない？嫌がらせの電話かかってきても、だって本社の直々の許可が降りてんだから、私には。なんか問題ある？それがみんなが言う許可取りをしてくださいってことでしょ？違うの？それが許可っていうもんでしょ？本社から許可降りることも。うん。